ショッツアナゴです。今回はこのバリスタを使ってチームデスマッチイエメンでやっていきたいと思います。いいステージ来ましたね。イエメンちゃんはね割と好きですよ。でもねあんまりね出てこない、あんまり出てこないっていうかね、なんか僕いや僕のねあれなんだろうな、動画投稿者としてのなんだろう、そのねこだわりじゃないんだけど、まあこだわりなんだけど、マップをねできるだけいろいろなマップで戦ってるところをね取りたいって思うとね、逆にねなんだろう他のマップ少なくねみたいなねことになっちゃう時だってあるんだよって。危なあ、いた、あ待って待って、あーくそ、あー当たったけど、なんだあの盾や、あ死んでる。あ、友達した？こっち？あの盾はスルーなんだね基本。あーくそ、これバリスタってさ、このなんだろうね上半身狙わなくちゃいけないからクソ難しいよね。いやクソがつくほどでもないかもしれないけど、こうやってこういう風になんかなんだろう QS で狙うと難しいよね。普通になんかあのスナイパー狙いたいけどもうしょうがない、見られてたら負けるんだもんだって状況的に。やば、緊張してんのかな本当に。なかなかね、そう、もっと練習し練習な。これなんだろう、スナイパーやってたらあこの感じだなっていうね、なんかなんだろうな、こう自分の感覚とこのスナイパーのなんかあれがねぴったり合う時があるんですよ。あなんだこの感じで投げればいいんじゃんみたいなね、そんな感じのね、あ投げるんじゃないんだな、打てばいいんじゃんみたいな、そういう感覚があったりするんですけど、もうこれで打つ、こだわりない、こだわらない、堅実に行こう。 OK、 あいだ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 、あよくよくよく、あ当たんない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 、逃げろ逃げろ、そうそう逃げるときには逃げることも必要だよって。あぶな、ふぅあぶねえ。やったぜこの怒涛のキル、あらよっしゃーまっちょー、やばやば、楽しい、いいっすね本当こういうスナイパーの連キルは。イエーイここ来るでしょ、ほら来た、あ待って待って、ああくそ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 、後ろいない、後ろいた、後ろ、え、いないいない、あまあ、え、どこだ、みんなやられてるんだけど、ええ、あいた、あーなんでタイミングよく出てくるんですか、ほんと上がってこい、階段を、階段上がるんだろう、え、いたいたいた、そこか、あ待って待って待って、おいおい、なんでこんなリスポーンが決対のことになってんだ、ほらおいで、来るんだろ、来ないの、あーいた、突然出てくる、これ難しい本当に、反射なりまくり、わあくそ、あー先にダメージ受けてたからね本当に。練習でもねこのスナイパーの練習楽しいですよ、まあでも適度にですけどね。なんだろう、ボット打ちで練習するのもいいんだけど、正直ボット打ちでニュークタウンで練習してもあんまりね、爽快感はあってもね、なんかこうマルチで戦うときになんかいい感じにはならない、あれね。それより僕はね、なんだろう、あ痛い、キャリアでボット打ちする方がねまだいいかなって思うんですけどね。まあみんなね、いろいろなところで練習することが重要ですから、そもそもねスナイパーね、それで狙うのがよしできたぞっつっても立ち回りうんこだったらね、意味がないんで、結局はこの無防備な敵を見つけることがチデスのねあれですからね。それができなかったら、あーマジ、はあ2人抜けるところだったのに、あー敵にでも UAV バレてるからな、ちょっとそこがつらいな、うまい、うーいた、オッケー、あちょっと待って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 、敵がどこにいるかわからん、戦ってる、味方が戦ってる、あーごめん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 、堅実に行く、ごめんね、もう堅実に行くわ、味方さんが大変そうだったので、オッケー、あわー当たらない当たらない
遠く当たらない。やっぱ難しい。あのね、 DSR とバリスタってちょっと感覚違うんですよ。それがなかなかね、慣れないわけですね。めちゃくちゃ的の人がいた。あー、待って、あと一発、あと一発。おー、ちょ待って。あー、なるほど。こうなるんだよね。DSR だからね、あれ好きなんですけどね。なんだろう、その反射みたいなのがないやつね。やりやすくて。難しいんだもん、これ。あー、難しい。覗き方的にも DSR の方が好きかな。スナイパーでありますよね、そういうなんか好きな覗き方みたいなね。なんかやらしいな、好きな覗き方とか。いや、あの、そういう意味じゃなくてね、うん、普通にスナイパーのスコープの覗き方ですね。危なっ、危なっ、カモンと言いながら3-4投げる。これ絶対こっち来てるから。 OK、 当たる。オッケー、いいね。超調子いい。あ、今の絶対当たってたわ。くっそ悔しい。おい、来い。あ、うわ、ま、ほら、これが、待って、マジ、負けられない戦いだから、これ。ちょっと待って、負けたくない。オッケー。セーフという感じでね、今回はバリスタを使ってチームデスマッチやってまいりました。暑かったな。チーデスやっぱ面白いな。やっぱ面白いです、このルール。最高ですね。はい、というわけで今回はね、バリスタ使ってきましたけど、皆さんもね、練習ね、なんだろう、ニュークタウン近いんですよ。やっぱ遠くのところを練習するにはキャリアで、僕は武器をバリスタだけにして、あと全部禁止にして、ボット打ちやってたりしたらいいんじゃないかななんて思いますけど、僕は横着してオンラインで普通に対戦で合わせます。はい、というわけでね、皆さんも用法用量には気を使ってどうぞ楽しいスナイパーライフ送ってください。というわけで、次回もかかってこーい。